皆さんこんにちは、うまいったがるこのみです。本日はラーメン女子編やっていきたいと思います。ということで私もね、いろいろ動画を撮ってきて、あの私のね好きなものとかをたくさん伝えてね来たんですが、その中でもね、もうエビが本当に大好きなんですが、そんなねエビを使った美味しいラーメンを提供しているお店を今回はご紹介したいと思います。ということで今回紹介するお店は三園にありますこちらのお店、春一屋三代目麺塾さんです。こちらのお店なんですが、ホームページでもねしっかりいろいろとねこだわりのね麺だったりスープだったりを書いてあるんですが、もうとにかくねエビがねめちゃくちゃ美味しそうで、もうね今日はとても楽しみにしておりました。ということで早速中に入ってラーメンを食べていきたいと思います。それではレッツラーメン女子。ということで入ってですね、奥の方にこちら券売機がありまして、こちらで先に購入する形になっているんですが、なんともう完売しているメニューもありますね。で今回はですねこちらの一番人気の春一味噌ラーメン、そしてこちらですねエビラーメンのかき揚げが入ってる、こちらはね10食限定となっております。はい、ということで店内に着きまして、食券でね先ほど購入して、もう本当にねラーメンの提供スピードがめちゃくちゃ速くてですね、もうすでにラーメンが到着しております。まずこちらが春一味噌ラーメンです。そしてですね次に私が楽しみにしていたこちらエビラーメンですね。こちら今回かき揚げタイプにしてます。そしてですねこちらがエビのふりかけご飯です。結構ね、ラーメンってスープ残りがちなんですけど、その残ったスープにね、このね、ご飯をね、入れて食べると美味しいみたいです。では早速ね、こちらの春一味噌ラーメンからいただきたいと思います。具材の紹介からいきますね。こちら、チャーシューが大きいのが入っております。あー、柔らか。そしてですね、こちらもやしとか結構ねキャベツかな、野菜がねいっぱい入ってますね。でネギもたっぷり、こっちにねめっちゃ野菜がある、美味しそう。そしてこちらのメンマですね、なんとねこちらのメンマも自家製みたいで、もうねお店で塩抜きをして、そしてもうね味付けもしているそうです。はい、ではねスープからいただきたいと思います。ではいただきます。うわ、うまっ。うわ、もうね味噌のね旨味めちゃくちゃ濃い。あー、なんかねちょっと香ばしい香りもしますね。あー美味しい。若干下に味噌の感じが残るんですけど、でもね後味はすっきり、でもね香りのね余韻がすごいです。味噌の香りの余韻が。ではこちらの麺もいただきますね。うん、うまっ。うん、もうね麺もちもち、なんかしっかりのコシもありまして、こちらのね麺も自家製麺で本当にこだわって試作に試作を重ねて作った麺みたいです。それでね、こうねこだわりがね結構ね詳しくこちらに書いてあるんですが、こちらもね参考にしていきながらねいろいろね伝えていきたいなと思います。もうマジで美味しい。いやこのね味噌の香りもめちゃくちゃいいし、若干ねちょっと辛みがあるのかな、糸唐辛子しか分かんないんですけど、若干ね辛みもあって、それもまたいいですね。うん、うまっ。
州は続いてこちら、チャーシューいきます。こちらお待たせいたしました、焼き餃子持ちました。ごゆっくりどうぞ。うまっ、ジューシー、ジューシーなんだけど、どっちかって言ったらさっぱり系のね、チャーシューかなと思います。いやもう野菜もね、すごい入ってる。うん、野菜もうまっ。うん、うん、野菜も甘いね。うん、でね、このね、味噌なんですけど、なんといろんなところから厳選した味噌をね、5種類の味噌を熟成させて作ったのがこのスープみたいです。お待たせいたしました。続いてこちらメンマもいただきます。こちらもね、もう自家製みたいですよ。ではいただきます。うん、うん、歯ごたえすごい。このね、塩味の加減もね、めちゃくちゃいいですね。この味噌のスープに邪魔しない味付けになってます。いや、これ止まらんやつだ、うますぎる。うん、うん、はい、続いてこちらがエビラーメンのかき揚げの方ですね。で、こちらが先ほども言ったエビのふりかけご飯です。もうね、揚げたてめちゃくちゃかき揚げがすごい。でもね、スープからいきたいと思います。ではいただきます。うわ、すごい。もうね、身の香りめちゃくちゃすごい。わあ、このね、エビの香りの後に程よい塩味が伝わってくる感じ。いや、これうまいね。では続いてこちら麺ですね。ではいただきます。本当にね、エビの香りがすごすぎる。このね、ちっちゃいね、エビちゃんたちがいっぱい入ってるんだけど、多分ね、このエビのね、香りがめちゃくちゃいいんだと思う。結構ね、ふんだんにね、バーってかかってんの。この赤いやつ、全部エビです。このね、揚げた時にね、このエビがね、ちょっとくっついてるのもいいですね。ここまでね、エビの香りがすごいラーメン初めて食べました。本当にね、想像以上にエビの香りがすごいです。うん、うまっ。では続いてこちらのかき揚げ、もうね、エビも乗ってます。ちょっとまずはかき揚げでいただきますね。うん、もうね、噛めば噛むほど甘い。玉ねぎが甘いのかな。うん、でひたひたにしてね、食べるのもまた美味しいと思うけど、サクサクの状態でね、一回食べてほしいですね。ではこちら持ってわかる、もうね、プリプリです。ではいただきます。このね、なんでこんなにエビのね、香りがいいかというと、エビ香油っていうね、エビから抽出したエビ油をこのラーメンに入れてるから、ここまでね、エビの香りがめちゃくちゃいいみたいです。エビ油って初めて聞きましたね。そのエビ油とね、白米かけただけでも絶対美味しいと思いますよ。うん、うん、はい、ということでですね、もうあっという間に麺粉は麺とね、大きいかき揚げ、エビをね、完食してしまいまして、スープもね、めちゃくちゃ美味しくて、
そのままね会員したいところなんですが、今回はこちらエビのふりかけご飯があるということで、こちらをこの残ったスープにね入れて食べていきたいと思います。もうね多分ねエビをねすごくね細かく砕いたやつと細かく砕いたやつと、あとはね桜エビですね。でちょっとね全部入れちゃう前にこのまま一度いただきたいと思います。もうねさっきから同じこと言ってたけど、エビの香りがマジでやばい。そのエビの香りを堪能したところで続いてこちらにダイブさせていただきます。では行きますよ。では混ぜていきます。うわ美味しそう。もうねこのエビのふりかけが乗ってるから多分エビの香りがさらにマシマシになってる気がしますよ。あもう香りやばすごい。ではいただきます。もうね焼いたエビあるじゃないですか、あのエビにかぶりついてると同じ、むしろそれより香りがいいかも。すごいエビの香り、ね、このちっちゃいね桜エビの香りがね多分またすごいんだと思う。うまっ。いやこれはねこのエビラーメン頼んだら絶対に頼んでほしいですね一緒に。うますぎる。でね結構エビのふりかけがかかってるって聞くとちょっと高いんじゃないかなって思うじゃないですか。なんと1杯160円です。結構ねお値段もねお安くなってるので、ついでにお供に皆さんで一緒にね注文してみてください。うまい。いやほんとねラーメンもねめちゃくちゃ美味しいんだけど、ちょっとね面白いところがありまして、こちらにお客様の声を募集してるみたいなんですよ。それでね写真にもね上がってるかと思うんですが、今月の名言ナンバーワンとかこういう感じで本当にお客さんからもらった声をそのままなんかランキングとかにしてるんですよね。今月の名言ナンバーワンとかも面白いですけど5月の今月の名言ナンバーワンをちょっと読み上げたいと思います。息子がついにラーメンスープを一滴残らず飲み干す日が来てしまいました。通い始めてかれこれ8から9年すごいですね。息子の成長のバロメーターです。かっこ飲み干したので大きく成長します。面白いですね。でこういう風にナンバーワンって選ばれるとラーメン1杯無料券とかもらえたりするんですよ。なんで何回も来る人はこれを見て自分があナンバーワンになったと思ったら申し出るとその1杯無料券がもらえるみたいです。これはね各価値もありますし、結構ね面白いね言葉もたくさんあるんで、ちょっと食べながら箸休めでね皆さん一緒にね読んでみてほしいと思います。それでは最後の一口いただきたいと思います。ごちそうさまでした。もうめちゃくちゃ美味しかったです。はい、ということでもうねどっちもめちゃくちゃ美味しくて、味噌の方はやっぱりね5種類の熟成させたね味噌を使っているってだけあって、もうコクは深いし、なんといってもね麺がねめちゃくちゃ美味しいですね。そしてですねなんとちょっと隣に麺をね作ってる場所がありました。
もうね、お店で麺を作ってスープを作るっていうこの場で完成されたすごいお店ですね。そしてあのエビラーメン、もうね、本当にエビの香りが良くて、もうエビもプリプリだし、あのかき揚げがね、ごぼうと玉ねぎ入ってたんですけど、サクサクのまま食べても美味しいし、ちょっと浸しても食べても美味しいし、もうとにかくめちゃくちゃ美味しいラーメンでした。そしてですね、自家製の餃子もあるみたいでして、今回はね、あのふりかけの方のね、あのご飯を頼みましたし、あの小盛りのねライスもつけてもらったということで、さすがに餃子をね食べるお腹はなかったので今回は頼めなかったんですが、自家製の餃子もねとてもこだわっているそうなので、皆さんぜひ一緒に頼んでみてください。そしてですね、あのスタッフの方もねとても明るくて、お店の雰囲気も良くてですね、お店の雰囲気が明るいとやっぱ食べ物もねまた一倍美味しく感じれますし、すごくね、あーなんか美味しいラーメン食べて今日も一日幸せだなっていう、あの天気も今日めちゃくちゃいいので、すごい幸せな気分に今なっております。そしてですね、あのこちらスタンプカードがあるみたいでして、ラーメン1杯につき1個つきまして、5杯食べるとなんと次回チャーマヨまたは餃子1皿サービスということで、なんとねこちらね期限がないみたいなので、皆さん来た際はぜひねあのもらってみてください。いろいろまだまだ喋りたいんですが、エンディングが長くなってしまうとあの編集の方をね泣かせてしまいますので、この辺でコメントは終わりにして、もう皆さんもう美味しいので一度はぜひ食べに来てください。ということで、この動画が良かったと思ったらチャンネル登録、高評価、そしてコメントよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。